ねえ待って、もしかして今日4年？マジで言ってる？はい、AKB48 チームメイト愛媛県代表チーム42の高岡薫です。よろしくお願いします。はい、今日もショールーム15分だけやっていきます。ねえ待ってよ、今日4年なんですか、もしかして。今日で配信、毎日配信始めて4年になっちゃうよ。ねえねえ、その4年がこんな形でいいのだろうか。ちょっと一回ミュートにさせてください。お待たせしました。今日ね、左目腫れちゃったんです。腫れてほしくなかったんですけど、今日はちょっと腫れられるとまずいんですよね。困っちゃう。まあだいたいね、お昼ぐらいには良くなってるんだけど、ちょっとね、朝はたまに腫れちゃう。最近引いたと思ったんですけど、やっぱちゃんとドライアイの目薬入れろってことですね。でもちょうど荒れないんだよな、困ったな。いろいろ準備しなきゃいけないけど、全然は嘘かな。片付けがちょっと多少終わってなくて、多少じゃないな、全然。片付けしながらで配信できたらいいけど、ちょっと声が出ないからさ、朝は声出ないんです、全然。そう、もう起きたて10分とかなんで。でもちょっとだけやる。座りながらでもできる作業をします。
今日はねちょっと忙しいんです。まあ無理はしないんですけど、ちょっと売れっ子気分で頑張ります。大丈夫、今日を乗り越えるために昨日食べたんで、はい、そう、お昼にマーズさんのランチボックス食べてさ、今日乗り越えるために甘やかしたんで、昨日は。そういえば昨日ね、ハモ入りちくわを食べた。めっちゃね、やっぱちょっと高いちくわだっただけにプリップリでめっちゃ美味しかったです。最高だった。ハモ入りちくわってさ、この前見せなかったっけこの前のショールームでね、見せたような気がしたんだけど、見せてなかったら普通に私が勘違いしてただけなんで。チラッと見せてた。じゃあチラッ、ちょっと今手が離せないので見せれなかった。そう、ハム入りちくわ富士で買いました、スーパー。あ、そう、富士っていうスーパーがね、愛媛県とか、まあ、四国に多いんですよ。なんか四国にしかないんですけど、関東でいう何なんだろうね、スーパー。あくびが。今日はちょっとね、眠いですね、やっぱ。まあ6時間は寝たんですけど、ちょっとね、本当は6時間半ぐらい寝れたら一番いいんだけど、ちょっと6時半に起きちゃうと私ね、もう絶対公演間に合わないから、あの準備の関係でね。待って、ひゅんくしゃみが。ライフ東急ストア、ライフと東急ストアか、見たことないんだよね。イオンのスーパーにはよく行ってたんだけど、イオン全国だからな、あれ。愛媛にあるのよ、イオンは。今日はぐっすり休もうって思ったけど、今日夜遅いんだった休めるかな。で
でもやっぱ休めるときに休まないとさ。すいません、あくびしました。うん、目薬入れる。多分たこういう時に一番必要な目薬をまた今回も持ってない。おバカが。でも大体ね、あのもうしばらくしたら腫れ引くんで、そうそうそう、いいんだけど、まあ引くとは言ってもやっぱね、分かる時は分かるんですよね。なんかあーなんか引いたけどやっぱ腫れてんなみたいな。そう、今日腫れてほしくなかったのに。なんで、もう最近ここ1ヶ月ぐらいね全然大丈夫だったのに、なんで今日めっちゃ大事なのに、なんで今日に限って腫れてしまうのかね。もうちょっと私の体は言うことを聞いてほしいですね。今日大事な日だからねっつって頼むよって言ったのに腫れちゃったよ。くしゃみが出そう。あ、でも結構ね、舞台本番日にも腫れることはあったけど、やっぱほんと大体引くからまだいいんですよ。でも今回のね、ズマ選ぶ期間も講演会の日からだったので、そう思うとさ、やっぱ結構あっという間だなって思いました。まあ1週間以上ぐらい、まあ、ちょっと1週間強か、19、20、21、20、19、20、22、23、24、26、まあ27、公演期間的にはヒュン7公演だけど1週間強ですね。結構長かった。そういえばそろそろ15分かな、どうなんだろうか。まあでも無事に昨日でジョマイラブ出演90回を迎えられてよかったです。よいしょ。急に立ち上がって本格的な荷造りを始めちゃう人です。あ、15分になった。
1458は4年間になるの？4のと3160だいたいさ、まだか。じゃあこれなんだ。でも365日だから8になるわけないもんな。あれ4年の時もなんか何日か前からやるんだっけ。よかった。そっか、そういう何日配信の時もあれなのか。でも多分100日配信とかの時はないんだよね、当日だけみたいな。スタッフさんに聞くの忘れてました、ごめんなさい。聞いときますね。それじゃあ、今日は15分だけということだったのでここら辺で終わりにさせていただきます。じゃあランキングを読んでいくね。くしゃみが出そう。13位ラグジュアリーな客席さん、12位ココホルさん、11位ケイちゃんさん、10位ママさん、10位ルミツさん、8位カラスのカーコさん、7位夏目さん、6位コタロウさん、5位ソランさん、4位 TKSKG さん、3位タマクニさん、2位アーティーさん、1位がハヤちゃんさんでした。はい、それじゃあ今日も見てくださってありがとうございました。配信はまた明日。ありがとうございました。